にちは。孫とばあばでこれから絵の対決をします。イエーイ。絵に自信はありますか？めっちゃあります。めっちゃある？マジか。私もあります。じゃあこれからどっちが絵がうまいのか対決をしていきます。今日はですね、たくさんペンも用意しましたよ。ここにもね。私はシャーペン使います。シャーペン使う OK、まあ、どれを使ってもいいので、はい。書き上げていこうと思いますよ。じゃあ第1回何を書きましょう？猫ちゃん。猫ちゃん？OK。猫好きだから。あと猫2匹飼ってるから。そう、猫2匹。名前なんだったっけ？すずとチコ。そう。ミケがすずで、ミケあれ？ミケ猫、おデブで、何でも抱っことかに口上も触らせてくれる。あと、大きいです。この間さ、すずさ、家出したよね。家でした。でも、すぐ近くのお家にいて。そう、私のね、友達のね。私のお家の前の隣の隣の隣です。隣の隣の隣にいて。そう。呼んだら戻ってきたもんね。お利口だったね。すずって。すずって呼んだのね。オッケー、じゃあこれから猫対決しようか。はい。では、レッツゴー。シャーペン。行こう。猫ね。こちらへ描きます。はい。二人とも同じ大きさです。猫ね。猫ね。私はさ、もうさ、50年以上生きてるんだから、勝ちますよ。うわ。よし、頑張るぞ。頑張るぞ。どうしようかな。顔だけにしようかな。体も？違う。体も描く？もしも体描けなかったら顔だけでいいんだけど、もしも体描ける人はまあ体も？そうです。ちょっとオッケー、私体描くわ。なんか描ける気がしてきた。すいません、ちょっとお待ちくださいね。はい、猫です。ちょっとすいません。何気にしないで。ちょっと乾いてさ、ちょっともう私描け終わるよ。ごめん、ちょっと待って。早く。まず形が。ずるいことしないで。ずるいことじゃないよ。ちょっと考えてただけ。なんか見たりしないで。見てないよ。ちょっとさ、体やば。これさ、私さ、妹がいるんだけど、妹からはめちゃくちゃ褒められるんだよね。三毛猫にしよう。じゃあ私も。私はチコっていうね、スコティッシュフォールドの、猫にしたいと思います。うち飼ってるので。手ってどこから出てる？私の目標は、ふざけてる、猫です。なんか余裕があるね、また。ちょっとやばいんだけど、足。顔だけでいいと思ったんだけどさ。別に顔だけでもいいんだよ。いや、もう。ひげ描いた？見ないで。見ないで、私の作品を。もうごめんなさい。一瞬だけ見えたけど、あんまり全然見えなかった。隠しとったので。そうだな。時間ないよ、あんまり。ちょっとなんか見てない。あまりやめなさい。ズルしてない。ズルはしてないよ。私なんてもうさ、書き終わっちゃうからね。尻尾とか描いた？書いた。模様とかね。模様はね、模様描かないと。どうしようかな。せっかくペンがあるから。もう余裕だね。7歳には負けられないわ。私今7歳です。次の誕生日で8歳です。何がしよう、でも。待って、体の形どうする？いいよ、思った通り書いて。できてるじゃん。いいじゃん。もう、出来上がり？いや、まだです。色塗ってない。色塗らなくてもいいわ。いや、色塗る。
色塗らなくても大丈夫。私もうできた。洋服着せようかな。洋服、うちの猫スコティッシュボールド、今描いてる子ね、ちょっと半分のハートの形があって、そういう半分の形も描いていきたいなと思います。じゃあ私これハートマーク作ろよし。う。よし、私もうできたからね。いつでも OK。私あと色塗るだけです。はい、塗ってください。私はもう出来上がり。ないか。なんだピンクでいいか。できたのー。よいしょ。いいよ。全部塗るつもうん。使うり？よ。もう少しですか？うん。はい、あと10秒です。10、9、8、7、6、5、4、終わった。 3、終わった。 1、9、出来上がり。 9で終わった。じゃあ、はい。これから皆さんにどちらがうまいのか見ていただこうと思います。さっきばあちゃんから。はい、じゃあ私の猫ちゃんからいきまーす。せーの。よし、これすぐ。じゃじゃーん。どうですか？うまい。と思った人はコメントでお願いします。コメントでお願いします。ばあちゃんがこの猫やばいよね。私本当に絵が下手で、もう子供の頃から。でもね、これでも絵の教室少しだけ習ったことがあります。はい、じゃあハニーは見せてくだちょさい。っとあまり上手だったらもう上手だよ。そうかな。せーの。ちょっと待ってね。ちょっと待って。いいよ。そっちに行く？せーの。せーの。どうですか？上手？本当はね、私、でもね。違う、私との違いは、この足の長さ。そうです。私の方がね、ちょっと小さくて。なんかね、足はね、あと何が違う？顔はでも、なんかこっちの方が可愛い気がするね。じゃあ、はい。ちょっと。あ、すいません、ちょっと待ってね。ばがうまいか、それとも孫の方がうまいか、皆さんぜひこちらにコメントをお願いします。またねー。